じゃんけんぽい、あっち見たい。じゃんけんぽい、あっち見たい。じゃんけんぽい、あっち見たい。いい加減にしてください。あっち見たい。司くん。ははははははは。司くん。懐かしい。わお。よし、じゃあ次の衣装に着替えようか。どっちにしようかな。こっちにしよう。君は何を着ても可愛いね。ありがとう、おじいちゃん。すごく可愛い。夏海も昔は本当に可愛かったけどね。おじいちゃん。ん？変です。とにかく正気に戻さないと。どうやって。笑いの壺。うわよくやったな、夏美香。そうやって君が役に立ったな。これ何。あの怪物と同じ。俺、渡るを説得しに行くよ。司はカズマを頼む。いやだね、説得なんて真っ平だ。司くん、光家秘伝笑いの壺。分かった、行くよ。無視ですよ。新橋足立チャンネルの編集長桃井玲子さんが編集部内で殺害され、はい、その場にいた衣装光夏美を殺人容疑で逮捕しました。光容疑者は容疑を否認しており、警視庁では被害者の桃井さんと光容疑者の関係性、犯行の動機などを現在調査中とのことです。夏美ちゃんが殺人容疑って。とうとうやったか。っておい